はい、こんにちは、六ゼロルグルです。本日7月12日、そう、妖怪メダルゼロ、発売日ですね。で、まあ、なんか、なんだっけ、ホビー、忘れちゃったけど、そこでなんか、まだ発売してないのに、発売日前に、まあ、なんか、ホビーセンターだっけ、なんか、そこで買えたらしいけど、僕はそこまで行けなかったので、発売日まで待ってっか、ついに買うことができました。では今回はですね、こちらの妖怪メダルゼロを開けていきたいと思います。古典メダルと Z メダルの2つのパックを買ったんですが、まずは1パック目の Z メダルの1パック目いきたいと思います。ここになんかデラックス妖怪ウォッチでは使えませんみたいなことが書いてありますね。はい、どっちかな。僕はまだ Z メダル、これで2枚目になります。2枚目の Z メダルはドンドロ来い。白くなりました。せーの、はい、ドンドロ来てる。せーの、トン。一旦ごめんね。2個目、せー、後ろくなりました。トン。どうですか。せーの、トン。リモコン隠し、どちらもなんかひょろっとしてる。まあ、じゃあ次開けていきましょう。で、中の厚紙はほぼいつもと同じです。次、古典メダル。古典メダルはこれで初です。開けます。ドンドンドンと。じゃあ、あれいきましょう。あー、いいね。一番開けました。はい、どうですか。せーの、ドン。ふふふふふさふさん、一番開けました。せーの、ドン。キャンペーンメダル、せーの、ドン。キャンペーンメダルのブドウニャン来たー。やった、いきなりいいの出ちゃった。厚紙もさっきとほぼ同じ。では、ちょっといいね、ブドウニャン来たよ。ってことはキャンペーンメダル、これロボコマだっけ。で、コンプリート。次、Z メダルの3枚目ドンドロ、ドンドロ、どうですか。せーの、ドン。来たー。魔王獅子だっけ、魔王は忘れちゃった。次、せーの、ドン。どうですか。せーの、ドン。リモコン隠し2枚目。いきなりかぶりました、くそー。まあいいっすよ、いいっすよ。最近かぶりまくりだな。最後、固定メダル、ドン。開けます。ロコマ、ロボコマ。こうか。はい、どうですか。かぶってない。せーの、ドン。六六ビー。はい、最後、後ろ向きました。どうですか。せーの、ドン。くだん。まあ、まず一旦ごめんの方のリモコン隠しを残していきましょう。よいしょと。これは後で置いときます。よいしょ。では、こっち、まあ、一旦ごめん以外のものを全部開封していきましょう。妖怪メダルを見ていきましょう。まずは一旦ごめん。これは普通の、どっちなの、ノーマルメダルか、ほろ、やばい、ほろ仕様なのかわかんないね。ちょっと見ていきましょう。これは、ノーマルメダルなのかな、多分、ノーマルメダル。ほろ、メダルはで、ホローメダルが何種だっけ。5種なんだ。まあ、わかんない。一旦ごめん。 Z メダル、じゃあ Z メダルをあの妖怪ウォッチ2についてきたやつと比較していきましょう。比較した感じはこんな感じ。裏もどっちかっつったら、こっちの方が緑が濃い気がする、なんとなく。まあ、そうなの、多分こっちはホロ仕様なので、まあ後で魔王獅子だっけ、そっちの方も比べていきましょう。そうした方が分かりやすい。一旦ごめん。次、古典メダル、初の古典メダル、ふさふさん。なんかザラザラしてますね、普通の妖怪メダルと比べて。結構ザラザラしてる。古典メダルは普通の妖怪メダルに比べて、ここに矢印の部分とか属性の部分
とかね、名前とかゼロの番号が書いてあるところが違いの場所とかが違ってます。後ろはこんな感じ。後ろはここに書いてありますね。ようはこっちは分かんないよ。ようですね、うん。で裏もこんな感じ。 Z メダルと比べるとこんな感じ、うん。次出ました、ブドウニャン。キャンペーンメダル来てましたよ、ブドウニャン。嬉しいね、ブドウニャン。これはホロ仕様なので、しっかり比べることができます。裏はこんな感じ。うーん、逆にこっちの方が濃いのかな、なんかそんな気がします。わかんないけど、ブドウニャン。次にまた魔王獅子だっけ。うおー、かっかっこいい。次にダブってしまったリモコン隠し。ダブった方は今あっちに行ってます、リモコン隠し。最後は最後の古典メダル、古典メダルの最後のパックで出た六六ビア、結構有名です。九段は知らない。ニョロロン、ポカポカ。では今回は4パック開けて、1枚ダブって、まあ、ね、1枚ダブった結果、まあ、最近はちょっとダブってるけど、まあ、めっちゃダブる感じではないですね。うん。では、今回は、よし、ここに置いとこうか。では、今回は、妖怪メダル0の Z メダル。古典メダルのご紹介でした。皆さんもね、スーパーとかに売ってたら、ぜひ買ってみてください。では、またね、新しく買えたら、そちらも、もしかしたらレビューできるかもしれないので、皆さんもそちらの方ね、アップしたら、楽しみにしてください。では、バイバーイ。じゃんけんぽん。